誰かが誰かを。昔々のことであります。広い宇宙の最果てのそのまた向こうの銀河の彼方に白黒の星がありまして、なぜか縦島の宇宙人がうようよ住んでおりました。彼らは高度な文明を築き上げてはいたものの、何しろ自分が縦島なので、白黒の星の周囲をめぐる小さな黒白の衛星に住む横島の宇宙人をひどく蔑んでおりました。だって我らはこんなに縦島なのに、やつらと来たらあんなに横島、気に入らないったらあれやしないってなことを言って、少数派の横島の宇宙人を差別し、容赦なく迫害していたのです。さて、そんな白黒の星から遠く隔たること5万光年、広い宇宙の最果ての片隅にやたらと渋い星がありまして、なぜかシワシワの宇宙人が超高精度の天体スコープを駆使し、縦島の宇宙人の暮らしぶりをじっと観察しておりました。なんと愚かな連中なのだ、縦島だろうが横島だろうがそんなもの大した違いではあるまいに、などと眉を潜めていたのです。とはいえ、彼らしばしばの宇宙人にとって同じ星の海中に住むツルツルの宇宙人はあからさまな差別の対象なのでした。いや、我らは別にあいつらがツルツルだから嫌なのではない。ツルツルなのはなんとか許す。だがしわしわでないことはどうにもこうにも許せないのだ。てなことを言って、少数派のツルツルの宇宙人を差別し、容赦なく迫害していたのです。一方、そんなやたらと渋い星から遠く隔たること100万光年、反対側の銀河の彼方に6畳4畳半の星がありまして、なぜかちっぽけな宇宙人が2人6畳間の窓辺に座り、新聞紙を丸めて作った天体観測装置でしわしわの宇宙人の猛虚をつぶさに観察しておりました。なんと愚かな連中なのだ、しわしわだろうがつるつるだろうがそんなものどちらでもよかろうに。しかりあまりに愚かで見るに耐えんな、などと憂い顔で言い交わしていたのです。とはいえ、二人はすぐ隣の四畳半に住むちっちゃい宇宙人のことを実は蔑んでおりました。三人きりしかいない六畳四畳半の星なのに、あいつは俺たちより狭いところに住んでいて、俺たちよりもっと小さくて、俺たちよりずーっと惨めなやつだ。てなことを話しては、少数派のちっちゃい宇宙人を差別し、容赦なく迫害していたのです。さて、そんな6畳4畳半の星から遠く隔たること3億光年、広い宇宙のどこかしらに地球という名の
青い星がありまして、なぜかあなたはこのお話を人ごとのように読んでおります。Somebody sometime. Everybody falls in love so hard. Something in your kiss just told me my sometime is now. Everybody findsSomebody, someplace. There's no telling where love may appear. Something in my heart keeps saying, my someplace is here. If I had a tear, myPower. I'd arrange for every boy to have your charms. Then every minute, every hour, every girl would find what I find in your arms. Everybody loves somebody sometime. And although my dream was overdue, your love make it well worth waiting for someone like you. For someone likeThank you.